場所とアクセスは先ほどの通りなんですけども、まあ、入館料はなんと無料で入れそうです。ただ予約制なので事前に電話予約なりインターネットの予約もできるそうなので、まあ、ぜひ予約して皆様も行かれてみてはいかがでしょうか。休館日なんですけども、月曜日、祝日、年末年始で時間は午前10時から午後4時までとなっております。この間に、まあまあ、もう入館者さん自体の、まあ、都合に合わせて、まあ、何時からでも入れるようにはなってるみたいですけども、まあ、その予約の際に電子端末iPad みたいな感じ その端末を持ってこう閲覧する金額方法になるのか、まあ、それとも専門のスタッフさんがついて金額されるのかっていう中二通りが選べられるそうです。もともとこちらのまあ、ミュージアムさんの中の、まあ、会社さん、まあ、セイコーさんなんですけども、まあ、もともとこちらの会社ができた年が1881年、創業者の、服部さんっていう方がもう大変こちらのミュージアムの中にもその創業者の方のその格言っていうか名言っていうか、まあ、すごくそういったのも展示されてて、これはもう本当にいい名言を持ち帰れたなと思います。実際に行かれてみてはいかがでしょうか。まあ、1881年に今こちらの会社さんができてから、まあ、その4年後銀座4丁目に時計塔ができます。それが1895年でした。他にも東京オリンピックの公式時計が作られたり、その天文台、まあ、日本ではないんですけどもニューシャテル天文台コンクールっていうのがあったそうで、そのコンクールで上位を獲得されてたりとかします。もともとこちらの会社さんももう超有名な企業さんだと思うので、世界初で液晶テレビウォッチができたり、1982年にできたりで、まあ、GPS、まあ、全方位地球システムだったんでしょうかね、GPS ソーラーウォッチの発売が、まあ、つい最近の2012年にできたり、これも実は世界初の製品だそうです。今回世界初 その製品についてちょっと触れられた金額だったので、いや本当に入館料無料だったんですけども、こういったミュージアムにちょっとお邪魔させていただいてよかったなと